今回はカモミールのお花の簡単な描き方ご紹介していきたいと思います。今回初めてアゲハのチャームオンノンワイプ買ってみたので、これをですね実際使ってみたいと思います。それではですねデザインやっていきたいと思います。まずはヌーディーピンクベージュのカラーを色ジェルのフラット筆を使ってベース塗っていきたいと思います。今回は小花のカモミールのお花を描いていきますので、お花が引き立つようにですねベースのカラーは優しいこんな感じのヌーディーなカラーにしていくといいです。カラーの調色の時にご紹介をしたんですけれども、プリジェルの元々のこのダスティーベージュというカラーですね、すごく発色がいいカラーで色もしっかりと出るものなんですけれども、クリアジェルで薄めてもこれくらいの発色になってきますので、一度塗りでも十分いい感じのカラーになってくると思います。今回は一度塗りでこの状態でですねシャルドワの鬼ライナーを使って小花描いていきたいと思います。使っていく筆は私は常にこの細筆を使っていくんですけれども、この筆の長さはですね長いものでももう少し短いものでも問題ないと思います。では早速小花描いていくんですが、カモミールのお花は白の花びらがですね何個か重なり合ってる感じが特徴的になってくると思いますので、雫を描くようなイメージで雫をこんな風にですね花びらつなげる感覚で描いていきます。大きなリアルなお花を描いていくわけではないので、小花なので本当に花びらはですねしっかりと同じ大きさで全部均等に描かないといけないというわけではないので、お花のこの真ん中の中心のところを揃えるような感覚で花びらをですねこれくらいの感覚で描いていってください。雫をつなげていくようなイメージで描いていただくと描きやすいと思います。そして一輪のような感じの表現にしていきますので、後からですね茎の部分を描いていくので、まずはこのお花からですね描いていくんですけれども、バランスとしては2つのこのお花上の部分がですねちょっと重なり合ってるような感じのものと、あとは少し離れて下の部分、そして少し小さめのものをですねまたちょっとバランスよくですねこの右のあたりに描いていただくといいと思います。一輪のような感じで描いていくんですが、ちょっと一輪だと寂しいので、カモミールのお花はこんな風にですねだいたい1つの爪に3つから4つぐらいですね重なり合う感じで描いていただくといいと思います。では小花が描けたら一度ですね硬化していただいて、続いてこのカモミールのお花の真ん中の黄色の点をですね描いていきます。この黄色もアート用のジェルがあればアート用のジェルを使っていただいた方が確実だと思います。なければですね通常の黄色で問題ないです。このカモミールの白のお花に黄色が入るだけですごくもうお花っぽくなってきますよね。では続いて茎の部分描いていきたいと思います。この茎の部分なんですが、私今回ですね鮮やかなグリーンではなくちょっと渋い感じのグリーンにしたんですけれども、今って割と押し花のような感じのデザインとかも人気になっているので、ちょっと押し花っぽくですねこのグリーンをくすんだ感じの色の表現にしてみました。爪先のあたりからですねまっすぐに茎を引っ張るのではなく、ちょっと S 字のような感じでうねりをつける感じでですねお花につなげて描いていただくと描きやすいと思います。そしてあえてですねやっぱり自然な感じを出してあげた方がリアルっぽくなってくると思いますので、線もですね均等に細いラインというよりは太いラインからちょっと細くなって太くなってというような感じの描き方の方がですねちょっとリアルっぽく表現できるかなと思います。で必ずこの1本の枝と茎のところからですねもう一度茎が出ているような感じで描いていただくといいと思います。こういったお花は鮮やかなカラーで描くよりちょっと渋めのカラーで描いていただいた方がアンティークな感じのちょっとかっこいいイメージに仕上げていくことができますので、そんな風にですねやっていただくといいと思います。いいねと思ったらいいねボタンお願いします。そしてぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。こんな風にもうベージュのカラーをベースにお花を小花をですねこれだけ描くだけですごくデザイン映えてくると思うんですけれども、一旦これでですねトップジェルで仕上げて、その後に少しミラーアクセサリーを入れていきたいと思います。このトップコートをですねコーティングした後にマット仕上げにするだけでも上品な、そして少しシンプルめなイメージになってきますので、マット仕上げでもいいと思います。
トップジェルコーティングが終わったら未硬化ジェル拭き取っていただいて形まで整えていきます。今回は特にですね表面に凹凸があるようなデザインはしていないので、このサイドのラインもですねそこまではみ出していたりとかないと思うんですけれども、やっぱりファイル通してあげると綺麗にシュッと見えてくると思います。では早速今回新しく購入したアゲハのチャームオンノンワイプ、私今までネイルタウンのアイシングジェルをですねすごく気に入って今でも使っているんですけれども、同じ用途で使っていくものなのでどれくらいですね違いがあるのかちょっと実験がてら試しにやってみたいと思います。見た感じネイルタウンのものに比べるとちょっと半透明な感じの色なんですけれども、実際ごめんなさい、筆に取ってみるとほとんどクリアなんですけれども、筆にこのジェルを取ってみた感じはアイシングジェルに比べるとすごく柔らかい感じです。アイシングジェルは結構ですねこの細筆でちょっとほじくるような感じで塊を取らないといけないんですけれども、このアゲハのものはすごく柔らかいのでジェルとしてはすごく取りやすいです。ただ実際に描いてみた感じやっぱり細いラインはアイシングジェルの方ができやすいと思います。もちろんそれぞれですね結構使っていくとそれに慣れていくので慣れだとは思うんですけれども、今までこのアイシングジェルを使っていた私がこのちょっと緩めのものを使ってみたところ、やっぱりですね通常通り描こうと思うとちょっとやっぱりラインがですね太くなってしまう感がありました。なので今回はちょっとうねりが重なるような感じのちょっとミラーアクセサリーを入れているんですけれども、これアイシングジェルだと私続けてやってしまうことが多いんですが、これだとちょっと柔らかいのでやっぱりこの重なる部分がペチャーとなりやすいかなと思ったので1回ずつですね1本ずつ作っています。まめに硬化しながらやれば問題ないと思うんですけれども、柔らかい分描きやすいんですがちょっと太くなりやすいかなという正直なイメージです。このジェルに慣れれば細いラインも描いていけると思うんですけれども、結構立体なものにしていこうと思った時にはやっぱり固めのものを使っていただいた方がですねよりリアルに表現していけると思います。はい、こんな感じにできたら最後にですねグロッシーのトップジェルでコーティングしていきたいと思います。立体であるミラーアクセサリーを入れていったので、このグロッシーのトップジェルもですねたっぷり塗りすぎてしまうとこの立体感半減してしまいますので、まずは全体的にさっとコーティングしていただいてから、この立体のところのジェルを拭うような感覚で塗っていただくと塗りやすいと思います。では最後にキューティクルオイルを塗って完成になります。今回のようにベースをですねちょっとヌーディーな感じにして、そこに簡単な小花のデザイン、そしてそれだけでもとても素敵なんですけれども、そこに少し今人気のミラーアクセサリーをこんな風に入れていただくだけですごくアンティークなおしゃれなデザインに仕上がってくると思います。カモミールの小花もアートが苦手の方でもですね本当にちょんちょんちょんと筆で描いていただいて、もうニュアンスで表現していくような感覚になってきますので、誰でも簡単に描いていける小花のデザインだと思います。ぜひやってみてください。はい、ということでいかがだったでしょうか。カモミールのお花などのですね小花はリアルな大きいお花に比べるとすごく簡単にですね描いていくことができますので、ベースのカラーとかはですねいろいろ変えて楽しんでいただけると思います。ぜひやってみてください。続いて我が家のちょっとした出来事です。最近あったかい日も増えてきて、先日仕事帰りにちょっとだけ全然遊びに連れて行けていないおてんばした娘を少しだけ公園に連れて行ってあげたんです。誰もいない公園だったんですけれども、もう広々と一人で走り回って、挙句に寝転がってコロコロコロと転がっていました。本当に動き回るのが大好きなおてんばした娘。もう少し暖かくなったらピクニックでも行きたいですよね。またある時、私が動画撮影をしにサロンに下娘を連れて行った時のことなんですが、最近塗り絵にハマっているおてんばした娘が一生懸命何か塗っているのでちょっと後ろから覗き込んでみると、最近全然ちょっと見てあげられなかったので塗り絵が上手になっていて、とてもびっくりしてしまいました。
ちょっと前までは本当にはみ出すぐらい勢いよく塗り絵をしていたんですけれども、まさかの線からはみ出さずにですね、綺麗に色を塗っていたんです。やればできるじゃんと褒めると、この笑顔、本当におてんばした娘らしい態度で面白かったです。好きなところを伸ばしてあげられるように応援してあげたいなと思います。以上、我が家のちょっとした出来事でした。それでは今回も最後までお付き合いありがとうございました。